ようございます。ここは鶴舞カントリークラブです。今日私がここに来た理由はアマチュアゴルフワールドカップに参加するためにやってまいりました。鶴舞カントリーすっごい苦手なんですよ。で3月に4回練習ラウンド行きました。で徐々にスコアは良くなって最後は90で回れることができたんですけれども、今日なんかちょっと雨なんですよね。昨日までは今日天気いいはずだったんですけど、起きたらなんか雨で、これがねちょっとどう打ってるかわかんないんですけど、焦らず狙いはボギーペースでどっかにパーがあったらいいなっていう感じで回りたいと思ってるんで、無理せずボギー読んでいいかなと思って頑張ります。では練習あります。最近私全部このグリップ変えたんですけど、このパルマックスっていう、確か小平智選手も確かこれだった気がするんですけど、ちょっと割と硬めで、硬めなんですけどすごい全然滑んないんですよ。めっちゃ最近おすすめ、全部変えちゃいました。いろんなカラーがあって、数枚レディースティーも長いんですよ。長いんでちょっとドライバー見せちゃうと3打目がちょっと距離残っちゃうんで、ドライバーなるべくお見せしたくないですよ。雨でここの鶴舞来たことないんですけど、どうにでもなれ的な感じですもん。なんで雨なの、まあ、風じゃない、風の方が嫌いかな。今日風は全然ないっぽい感じなんで、まあ、それだけでも救いなのかな。ただパターが分かんないですね。本当結構下りとかすごい早いんですよ。ちょっと下りのパット多めにちょっと練習したいと思います。では本日も一日よろしくお願いします。お願いします。はい、ありがとうございます。スタートホール東コース1番やってきました。右のバンカー、私の距離は入んないんで、右バンカー方向が狙いで、
左行っちゃうと、しかも今日グリーン、あのピン左なんで狙えないんです。刻むしかないんですけど、ここドライバー普通に当たればユーティリティくらいで一応乗る距離なんです、セカンドは。なのでちょっと左に巻かないように、ちょっとちゃんとバンカー方向、右方向に打てたらいいなって思います。左行ったらもう確実にボギーを狙いで頑張ります、お疲れ様でした。気になるスコアですよね。46。まあまあまあ、雨の中頑張ったかなと。スタートいきなり取り叩いちゃったんです。そこから頑張って耐えて、パーも何個か、まあ一応取れて、今のもロングパットが入ってボギーでした。私後半インスタートのが苦手で、インスタートの一番いいスコアが47なんですよなので、まあ10オーバーぐらいで回れたらいいのかなと思うんですけど、それじゃちょっとね、残れないのかな。でも、まあ、ボギーペースいけたらいいなと思ってます。お疲れ様です。後半頑張ります。うまい。おお、強い。ありがとうございました。お疲れ様でした。結果、前半46、後半も46。頑張りました。
92なんで自分の中では今日波の中では上出来かなと思いたいんですけど、もうこんな大きいパッと出ちゃったりあって、後半は確実に2打はちょっと縮められたなっていうのがあったんでショックなんですけど、でもまあ頑張りました。あとはね、他の人たちがどういうスパーで回ってるのか次第だと思うんですけど、まあ、今日のプレーはパターがやっぱちょっとダメでしたね。はい、感じです。ありがとうございます。出だしパー4でトリです。なんと3打目が、3打目のアプローチがバンカーに入り目玉になり、まさかのいきなり目玉という事件がありますからの5オンですね。だから4打目で出してチョンだ、もうバンカーチョンなんで5打目のステッツーパッドで、なでも次のホールパーなんです。でも次のホールパーなんです。耐えました。後半はダボ以上はないんですよ。頑張りました。ただパッドがね、はい、出してきます。今日ご一緒にラウンド、今日一緒に回らせていただいた川底さん、滝田さんです。はじめまして。すごい楽しかったです。すごい、いつもなんか笑かせてくれてリラックスしてできました。おかげさまで。77で素晴らしい。たまたま。ありがとうございます。A と B で、A から3に、B から3になって、私、A らしくて。全然ダメです。なんだろう。あ、B か。ダメですかね。7、7歳いますよ。7、3、あと7、4、7、4、2人。7、3がいます。もう1人。